試合だいぶ近づいてるタイミングですけど、はい、どうですか調子は。そうですね、はい、追い込み終盤で、まあ、いつも通り疲れも溜まってきて、これから、まあ、疲れを、まあ、疲労を取って減量するっていう感じですね。前回の試合だいぶ、はい、試合後半、その調整に関して、うん、反省のコメントがあって、はい、で今回っていうのは普通に比べて、はい、どう変えたとか、まあ、前回の試合で、まあ、良かった調整法と悪かった調整法があって、まあ、良かった部分も、まあ、今回もちゃんと取り入れてやりましたし、ちょっと合わないなっていうところは、まあ、今までやってきたスタイルで調整しましたしって感じですね。だいぶあの軽い状態を前の時はキープしてっていう感じだったっていう、はい、あ、はいはい、今回は違うんですかね、うん、うん、まあでもそんなに、まあ、どか食いしたりとかはまあしなかったですけど、まあ自分が一番動けるベストに動ける体重でやっぱ練習することは大事だなと思いましたね。だいぶ本来の自分の感じに前回よりも近づいてるって答えみたいな、うん、そうですね、はい、まあいい感じだと思います。
3月シャンペンの初戦でもちょっとあいった残念な形になってしまって、はい、まっすぐこう志願してっていう3戦ですけど、はい、なんかその前回の試合から今回の試合までの調整の心境とかっていうのは、はい、どんな気持ちでこう練習続けてましたか。そうですね、まあその闘争心を思い出すというか、ミットでもこう、まあ、もちろんミットってあのミット持ってるくれてる正和代表もちろんあのそういう敵意を、まあ、むき出すことじゃないんですけど、まあ、そのぐらいの戦ってる自分が戦ってるつもりでミットもやってましたし、スパーリングも今回は、まあ、基本的には高野と東本久樹って新しく来た4月に来た、東、まあ、久樹とガチスパーリングしてずっとやってましたけど、まあ、毎回ダウン取るつもりで向かってましたね、はい、やっぱり、まあ、相手今回サウスポーなんで、はい、もうサウスポーの人だけとずっとやってた。あ、そうですね、はい、サウスポーで絞って、まあ、スパーリングからしっかり、まあ、相手を倒す気持ちで向かっていくことですかね、はい、まあ、前回も相手のスタイルもありましたけど、はい、やっぱタイトル取ったりとかいろいろあって、うん、なんかそういったこう原点じゃないですか、やっぱ忘れてたっていうのはありますか、うん、倒すとかやっつけてやるみたいな。そこですよね、やっぱ貪欲に倒すことに集中するというか、その倒すまでの過程をあまり気にしすぎないってことですかね、はい、綺麗に勝ってやろうとか余計なこと考えないで相手を倒すことに集中するってことだと思います。今テバウルに関して、はい、いろいろ映像を見たりとか、はい、まあ、イメージとか組み立てていく中で、うん、まあまあ、改めてどういった印象だったりとか、まあ、はい、ちょっとどういう試合にしてい、はい、いこうみたいなイメージにはいかがですか。そうですね、まあ、映像も見て、まあ、対策もやってますし、逆に僕の情報でも結構もう世界中の選手が見て結構今研究してると思うんですよね、僕世界チャンピオンなんで。なのでちょっと今まで研究されたことをまあ踏まえて、あら、その一歩上を行けるスタイルをやっぱ確立させていかなきゃなっていう、そういう意味で今回はまあそういうところを見せなきゃいけないなっていう感じですね。やっぱりあれですか、今日もシャドウしかやらなかったのは、はい、もうやっぱもうミットすら見せたくないぐらいの感じですか、うん、あの情報をあまり漏らさないことがやっぱこれからの僕にとってやっぱ大事なことかなと思います、はい、長くチャンピオンに君臨してなきゃいけないんで、まあ、世界中の他の選手はやっぱ必死にやっぱ研究してくると思うんで、僕としてはやっぱ情報をなるべく漏らさないことですね。うん、だから今日の公開練習もまあちょっと軽めに、はい、やっちゃいました。まあ、でもこの同じ大会に日本トーナメントありますし、はい、まあ、9月にも世界トーナメントっていった状況でまたこう、はい、あの続けてスーパーファイト出るわけですけど、はい、まあ、改めてこうチャンピオンとして今回の試合、はい、こういったものを見せなきゃいけないとか、こういったものを見せたいというのはどんなことがありますか。そうですね、まあ、日本トーナメントありますけど、まあ、僕からしたらまあ復帰戦なんで、本当勝つことでもう一度倒す闘争心を見せること、見せるというかしっかり相手を倒すこと、まあ、そこに、まあ、そこだけに集中してもいいんじゃないかなって思ってます。まあ、結果としてそれが一番まあ、盛り上がるかなっていう感じですね。
まあ、あんまりトーナメントは意識せずで、はい、自分集中っていう感じ。そうですね、あんまり、まあ、僕は世界でやってるんであんまり気にする必要ないかなっていう。練習というのは前の試合の時もされてたんですか？いや、前はしてなかったですね。あ、そうですか。今回の試合決まってからやるようになりました、はい、今日ももう思いっきりガチでやってましたね、うん、はい、そのなんていうんですかね、まあ、はい、解禁というじゃないですけど、はい、なんとなくそういうイメージになりますけど、なんていうのか、まあ、広高選手からやろうみたいな感じで提案したのか、うん、いや、もうもちろん僕から言いましたね、はい、うん、まあ、あんまり気にする必要はないかなっていう、はい、まあ、最終的にはもう、はい、やっぱり自分が強くなるとかそういうところが、もちろんそこが一番大事かなっていう感じですね、うん、はい、もしやることになったらやればいいしっていう、